そうですね、今のところは黒塗りの部分ですけれども、情報提供させていただいております。え、北海道教育委員会の方にも黒塗りの部分の書類渡してるんですか？市教育の対応については黒塗りの部分はありませんので、個人情報に関わりますので、今のところは黒塗りの部分ということでご提供します。いやいやいや、あのね、組織が、まあ、分割されてるとはいえね、でもまあ、縦割りといっても縦のつながりはあるわけでしょ？北海道教育委員会と旭川市教育委員会って。はい。そこでさ、個人情報だからって黒塗りの書類を北海道教育委員会に提出したところで、北海道教育委員会は判断つかないでしょ？学校や市教育の対応については、そのまま渡しておりますので。いや、以前からそういうところが指摘されてたんじゃないですか、旭川教育委員会は。北海道教育委員会からも、これいじめに関わる重大事態じゃないか、疑われるから、適切な対応など、まあ、再度調査した方がいいって、それは北西中学校も言われてたことですし、旭川の教育委員会も言われたことじゃないですか、それ。当初。それで、北海道教育委員会に、そんな黒塗りの書類をあげるってこと、それはありえないでしょ。だって、個人情報とかを、これまあ、漏れてしまったら、今度は北海道教育委員会の責任になるわけですから、そちらの旭川の市教委の責任にはならないわけじゃないですか。ちゃんと管理してほしいって言って、北海道教育委員会に、その全文渡せばいいわけですから。判断つかないでしょ。そんな黒塗りの書類渡されても。学校や市教委の対応の部分については黒塗りになっておりませんので、そのまま渡しております。いえ、学校や市教委の対応が、被害者ご遺族とか、まあ、被害者にですね、どういうような対応を意図して、まあ、どういう目的でしてたのかっていうのを、つまびらかにしないと処分も何もできないじゃないですか。厳正な処分も何も。そうですね。今、再調査が進められるということですので、その中でちょっと相談させていただくことになると思います。相談、再調査の差があって、それの中で相談という前に、そんな黒塗りの書類をね、同じ組織の中の北海道教育委員会にあげたらダメじゃないですか。同じ組織ではないです。いや、まあまあ、分割はされてるとはいえね、教育委員会は教育委員会なわけじゃないですか。だから、つながりはありますよね。別の組織ですので、つながりはありますけれども、全く別の組織ということで、ちょっと個人情報について慎重に取り扱うことに、今のところ対応しております。そういう、ね、姿勢でずっと旭川市教育委員会は行政のその執行に携わってきたから、今回の情報ですので、ちょっと慎重に取り扱わさせていただきたいと思います。いやいや、姿勢の話ですよ。今回のそのね、以前北海道教育委員会から指導とか是正のね話があったときに、それを放置したり隠蔽したりっていう、そういうことが横行してたっていうことじゃないですか？今回こういう事態になったっていうのは。隠蔽とかそういった目的はなかったと思いますけど、ちょっと当時対応した方、今ちょっと別の課につながっておりますので、ちょっとどういった状況であったかというのは、ちょっとこちらの方でちょっとお話しすることです。そういう、今、こことここに及んでね、当時の対応が隠蔽じゃなかったっていうことを言うこと自体が、前向きな議論ができないんですよ。そんなことばっかり言ってるから。大変申し訳ありません。当時の対応は明らかに隠蔽じゃないですか。まあ、第三者委員会のその対応はわかんないですよ。その、個人情報があるとか、で、黒塗りにしてるっていう、いや、それにしても、全部黒塗りですからね。ほとんど
もう7割ぐらい黒塗りの書類ですから、これは隠蔽と思われてもしょうがないなとは思いますけど。ええ、大変申し訳ありません。黒塗りの部分については、個人情報も相当含まれておりますので、遺族と相談の上ですね、このような黒塗りになっております。まあまあ、それは、そういう主張を展開してるから、まあ、こっちとしては持論の展開だと思うんですけど、理解はしますけど、納得はできませんけどね。でも、はい、申し訳ありません。当時ね、北海道教育委員会から、旭川教育委員会が直接ですよ。いじめ問題等における重大事案である可能性があるから、これ適切に対応してくださいとか、調査してくださいっていう、そういう話を受けてるじゃないですか。大変申し訳ありませんが、そちらの話ですね、ちょっと教育指導課というところで対応させていただきたいと思うんですけれども、よろしいでしょうか。教育指導課にそれ聞いても、似たような回答しか返ってこないわけじゃないですか。で、まあ、そこに関しては、明らかに、これ隠蔽だと思いますよ。まあ、その後ね、旭川市教育委員会の担当者が北星中学校に行って、まあ、当時の校長ですね。今もう、定年退職して、おりますけど、当時の校長には、しっかりした、まあ、生徒の教育とか、指導とか、あと、いじめに関しては、しっかり、再度、対応と調査をするようにっていう、そういう話はされたっていうことは、今回の最終報告の文章を見ても、それ載ってますけど、はい。でも、結局、北海道教育委員会からの指導とか、そういった助言に関しては、実行されてないということですから、これ隠蔽というふうに判断されてもしょうがないわけですよね。当時は。ですよ。はい。で、結局、それに関する、まあ、職員とか、あと教員とか、あと、いじめ事件に関わった、事案に関わった加害者、生徒とか、被害者生徒、まあ、その関係者もそうなんですけど、そこの、やっぱり個人情報は、教育委員会の中では、これまあ、守秘義務のあることだと思いますけども、共有されないと、処分も何もできないじゃないですか。当時の関係職員とか、教員とか、はい。諸々の人間を、懲戒処分に値するっていうことであれば、ある程度のその個人情報を、まあ、その個人のですね、過去の履歴をつまびらかに渡せとは言ってないですよ。履歴書に書くような学歴とか職歴とか、懲罰とかそこら辺までとは言わないですけど、ある程度は個人情報共有すべきだと思うんですよね。はい。だって、そこに関わった教員とか職員の処分、懲戒として処分しないとダメな事案になっているわけですから、今回。ここまで黒塗りで渡すっていうのはちょっと、いや、今聞いてちょっとびっくりしました。まあ、今回会見でもまあ指摘されてると思うんですけども、最終報告書の書類の黒塗りの、消し方もね、乱暴すぎますし、だって、場合によってはね、第何条の何項って項目すべて黒塗りのところもあるじゃないですか。あれはやっぱり変な話ですよ。で、まあ、第三者委員会に関しては、旭川市教育委員会は教育政策課の方が担当だっていうから、いう話なので聞いてますけど、北星中学校の、
まあ、会見とか保護者説明会とか、あとそっちの対応に関しては指導課の方が担当してるんですか？はい、そうです。ああ、